人は皆愛してやまないメロメロのものがある。さまざまな条件の中、メーテレ社員が地元愛を熱く語る番組、60秒ワンカットメロトーク、スタート。私もちきはジブリパークにメロメロです。いやもうジブリパークがこの世に誕生してくれるっていうだけでも嬉しいのに、それがここ愛知にできるっていうのが本当に幸せなんです。実は私ハロウィーンでジブリのキャラクターの仮装をするくらい実は大好きなんです。ちょっと失礼しました。ジブリパークの内覧会で宮崎吾朗監督に取材させていただいた時に、それぞれの楽しみ方があるというふうにおっしゃっていましたが、まあ、私個人的にはジブリのキャラクターと同じ空気を吸える場所だと思っています。ね、わかりますよね。あの場所に行けばキキと同じ空気が吸えるような気がするんです。ジブリパークに詳しいアナウンサーといえばもちきと思ってもらえるように、これからちょっと尺読みが甘く失礼いたしました。メロメロいやちょっと最後こぼしちゃいましたね。やっぱり熱量が入りきりませんね。一呼吸少なければ入ったんじゃないかっていう意見もちらほら聞こえてきたんですけれども、私にはあの時間が大事なのでそのまま流してください。さあ、この動画がいいと思った方はぜひフォロー、リツイート、いいねをよろしくお願いします。